Hi everyone, welcome back to Cafe Scotty. So it's gonna be all Japanese edition in Japanese language, but there is actually English version too, so please check it out. それでは日本語です。Take That っていうイギリスのボーイバンドをご存知でしょうか？これファーストアルバム日本バージョンなんですけど、90s からですね、90年代のです。全般ですね。すごくいいアルバムです。もう全曲聴けちゃいます。よかったら、聴いたことなかったら聴いてみてください。きっと気に入りますよ。で、そうですね。ソロ活動もされてまして、ゲイリー・バローっていう、ツートップ の, ボーカリストの一人なんですけど、彼のソロアルバムも持ってます。あと、ロビー・ウィリアムスっていうメンバーもいてですね、これツアーの、コンサートの DVD になります。で、あとですね、当時の、デビュー当時に近いものとなれば、こういうシングルもあったりして、本当に、Once You've Tasted Love とかね、ファーストアルバムの曲とか、本当にいいです。で、これちらが、セカンドアルバムになりますね。もっと本当は CD あるんですけど、あんまりたくさんいっぺんにお見せしても退屈かなと思って。あと DVD ですね。2015年のライブを収録した DVD、今でも活動してまして、These Days とか数年前の曲、本当にいいです。で、あとはゲイリー・バロー の, ソロ活動にですね、コンサート の, ツアーのDVD なんかも出ててすごくいいです。テイクザットの曲も歌ったりしててね、本当にいいです。よかったらチェックしてみてください。で、本当にファーストアルバムなんか懐かしい方とかね、あとご存じない方とか聞いてみると本当に全曲聴けちゃうのでいいですよ。もうちょっとね、クラブディスコミュージックみたいな懐かしい感じでも、僕なんか本当に80年代生まれなのでこういう曲本当に懐かしいです。あとですね、ちょっとつい忘れちゃいそうになりましたが、Take That って言えば、ミュージックビデオも VHS で出してまして、当時のこれファーストアルバムのプロモーションビデオ集ですね。今でもどこかで手に入るんじゃないかなと思います。なかなか難しいかもしれませんが。で、こっち、セカンドアルバムの曲を中心にした、ビデオですね。あと、これはファーストツアーの、ファーストコンサートかなの、ビデオになります。こちらも大事に撮ってあります。Well, thanks for checking this out. Hope you guys have a wonderful day and talk to you soon. See you later. Bye. 良い一日を。